かの者に力を。俺の剣を受けてくれ。うわっ。かの者たちを癒すたまかの者に力を。私についてこれるのか。では、おめでとう。まだまだ先は長いよ。それじゃ、頑張ってウキ。それじゃあ、気を取り直していこうか。俺が頑張らなくちゃな。漂流兵団クレイマーを撃退し、橋を渡り終えた一行は先を急いだ。
しぶといね。お主らこそ手柄になる。食料を全部。大きなお世話だよ。クレイマー。申しクレイマー。イメルダ様、恐竜兵団。お待ちください。イメルダ様、急いで攻撃を。イメルダ様。くそ、クレイマーのやつめ。帝国軍か。私たちが来た以上は元気のいい姫、あれは。へえ、まだ砦は落ちていないわ。邪魔はさせないよ。者を守りたまえ。アーロン様、心配はいい。しょうがないね。その間。ああ、よし、みんな。はい。さあみんな。ありがとうございます。さっさと生きぬ。今だ。はっ、卑怯な。己イメルダメ。行くぞ。